ソゴミカス死ね、実力足りないのに適当に。みんな聞いてくれ、みんな聞いてくれ、めちゃくちゃかっけえやつ手に入ったんだよ、シューティングガードのリューク。はい、じゃあどんなやつかね、紹介しておきます。シューティングガードなんで皆さん覚えてますか？シューティングガードは点を取るのが仕事ですよね。さあパラメータ見ていきましょう。で残念ながらね、パラメータそんなに強くないんだよね。で特筆すべきところは、すごいところはまあ3ポイントシュート58ポイントあると。60超えたら、あ、ええ感じでね、こいつ3ポイントにめちゃくちゃ向いてんじゃん的なイメージなのよ俺は、うん、で58だからまあなんとかいけるって感じで、なんでこいつすげえのって俺思うのはスキルにあるんだよね。これ C ボタン一つで、何これ何これ、大股またいてドンドンドン、ワンツーステップジャンプピンゴーみたいな感じじゃん。これめちゃくちゃ防ぎづらいの。これやられた時に何この技ってなってさ、こいつあとそうダッシュしてボール受け取れるんだよね。かっこよすぎる。まあ、まずね見た目がいいよね。でスキルもかっこいい。で D でシュートなんだけど、で完璧パーフェクトスリートポイントシュートっていう技があるから、動かない状態でボールをもらってシュート打つとパーフェクトスリートポイントシュートいいパワーみたいな感じになって命中率上がるんかな、わかんないけど。うん、であと、ダッシュキャンセルやね、突破試みて方向球入れるのやめて、でそうしたら戻るんだよね。でスリーポイントのライン上でやるとめちゃくちゃかっけんじゃねえのみたいな感じ。うん、まあとりあえず見た目かっこいい。うん、あとこれ美しきアーチのスリーポイントシュートやね、これほらもう、うわ綺麗。身長187センチ、両腕を伸ばした長さ200センチ、女性を抱き男性を抱き、そして、いっぱい人を抱いても あり余るぐらいこの幅。さあ初めてのランク戦いきます。こいつで昨日買いたてなんだよね、新品まだ使い古してないね。初めてのランク戦行ってどんな感じかね、見せていこう。よっしゃ行こう。いやこのヘアスタイルいいよね、G ドラゴンよくするんだよね、これウルフしないか。いや俺これにしたいんだけど、なんかあんまり伸ばしすぎるとさ仕事しづれえみたいな感じで、なんか営業とかさ初めて初めまして旦那様ですって言ってこういう髪型してたらマジやばくね。あーごめん、それは業種にいるか。工場勤めの、研究職、こういうウルフの部屋だろ。いやまあそれもまあ会社によるか。やべえ、一番大事なパシブスキルの説明忘れた。みんな一番大事、アシストするたびにミドルレンジと、スリーポイントシュートの命中率が 7% 上がる。いいみんな。あともう一つはなんかナイスパスが発生する確率が上がる。 7% かな。ナイスパス受けるとなんかシュートに命中率の補正がかかるらしい。そこはまあ大事ないから、まあ大事ないのは特に気にしなくていいかな、今のレベルでは。とりあえず初のランク戦いきます。いやーマジで初めて。あそうや、これバンピックシステム採用してるわ。今環境で猛威を振るってるやつあんま分かんないから、とりあえず止めれない、スモールフォワード、こいつフクロウっていうんかな、鳥、うん、こいつをバンしとくか。とりあえずランキングもねあったんだよね、使用キャラ確率とか。バンの確率出るんかな。カリナやっけ、カリナをバンされた気がする。まあ使わんからシューティングガードの、デュークでいきます。はい、ねこれ、これ他人に選んでもらうのも、にも他人に選んでもらおうというボタンがあったで。みんなすごくない、優柔不断のやつがそれを使っていけるって感じ。うん、センターとポイントガードいるね。 OK、 役割もほぼ決まってるからね、決まった状態でランク戦に入るから、構成としてはみんなまあ五分五分な感じでスタート、あと純粋にね、PS プレイヤースキルでやっていくって感じかな。まあ3ポイントを中心にね打っていきたい。よっしゃ、入場シーンがあるんや。真ん中のやつ、どっちがどっち、まあいいか。あ、俺奥ね、首を振って確かめる。ゲッチュゲッチュゲッチュ、うわマジか、うわつい畑落とした。はいはい、シュート、スリーポイント、うわちょっと遠かったんかな、どう、うわマジで、あナイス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 、オッケーオッケーオッケー、ちょっとギリギリのラインじゃないといけないかな。いやほら身体能力弱いから、ナイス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 、パスパス、なんかパスしてくれんくなったんだけど、タッチもしてくれないんだけど、身体能力マジで弱いからさ、よろけやすいんだよね。
ナイス、あいつうめえ。パスしてパス。うわあ。わあ。今向こう初めて入ったんか点。くれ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 。なんかくれんくなった。ほらお前らがくれんくなったからこうなったんだよ。うわリバウンド強いのデブ。うわしかも VIP パス買ってるやつだ。あのグッドボタンみたいなやつ、あのエモーションみたいなスタンプみたいなやつ。今俺7%の命中バフかかってるから。オッケー。ほらみんなこれ止められないんだよな。今パスバフやね、右上で。まあみんなチャイゴあんま分からんと思うから、今パスバフかかってます。うーわきっちり。まあまだまだあと3分あるからな。もう一回やろうか。あれ大またぎポンポン。おい、これタイミングもつかみづらいから相手も、ね、止めづらいんだよねこれ。めっちゃあいつパス受けるの下手くそすぎやろ。ナイスナイスナイス。俺にくれよ。スリーポイントお前入んねん。ナイス、スリーポイント決めさせてくれよ。ほらやった。うーわパーフェクトスリーポイントシュートやろ今の。見たみんな今このスポット入るのめちゃくちゃ気持ちいいわ。うぜえ、ちょうだい。ほらやった。やべえ、いや入った。すげえ、17対8やで。これなんか黄色い吹き出し出るやん。ナイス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 。恐怖。うわーくそ。おーい、俺に決めさせてや。ナイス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 。いやーまあ自分で決めるとこは自分で行った方がいいよな。スリーポイントの命中率意外と良くないな。そう今黄色い振り出しね、あれナイスパスみたいな感じ。あれ受け取ってすぐ打ったり、あと1秒か2秒の間に打ったりしたらなんか多分補正かかると思う、バフみたいなね。はいナイスパス。で俺パスもうまいからね。おい、うふふー、やるじゃん。でこいつパスもできるからね、でシュートもできるから、ちょっと今回スリーポイントのあれが悪すぎる、命中率が。うん、まあ21対12やからな、全然大丈夫だわ。カードいこう、カードちょうだいちょうだい。パーフェクトスリーポイントいくから俺。いやあいつ、まあ、自分でいけるところは自分でいくね。シューティングガード俺に仕事させてくれよ。ナイス、いくぜ。サブイボサブイボサブイボ、今の綺麗すぎる。パーフェクトスリーブのシュート。うわうぜえあいつ、くそ。あごめんなさいやって、あいつ分かったんや、お前のせいやで、さっきのブロック不足や。おっさんちょうだい、おっさん。はい行くぜ。ウフー、うわミスったし。でもあの巨体を倒したよね。ね、あいつも結構スリーポイントの命中率あるな。行くか。やるじゃん、あれフックシュートだよね。いいやん、真ん中のデカブツ立ってるだけだったね。あいつうーわかっけー、バカだと思ってたよ、かっこよかった。おい何このカメラマーク、やめろや。ゴールを曲げた罪、罰金3000万円。おい、ほらやった、ほいった。これシューティングガードか。この距離外すならもううんこやん。ゲー、おーい、やっぱ
こいつ弱いんじゃないかな、みんなもしかして。いや俺正直俺見た目で選んだからさ、かっこいいやんこいつ。みんなパスしてくれんくなっちゃった。なんかナイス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 、誰もタッチしてくれない。うわ 30VS22 やって、30ポイントいっちゃった。うわー、おナイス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 、これ俺これ俺これ、マイボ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 、ほらよっと。うーん、気持ちいいんだよな。いやーかっこいいしさ、決めた時やべえんだよな。スリブのスポット入るやつあいつ入んねえんだよ。うーえうめえ、ナイスリバウンド気持ち悪い、なんかフェイントかけすぎやろあいつ。はあ面白い。スチール、スチール、どっち取った。あ、もう時間稼ぎだ。勝った勝った、ナイス。あ、最後タッチしてくれた。ほらほらほら、もう勝ち勝ち。うん、オッケー。いや、なんか強み出てなかったな、なんか俺のねえ。だってあんまパスな、最初でさ、そんなに信頼勝ち取ってなかったからさ、俺だけ AA クラスやん評価なあ。みんな向こうのスモールフォワードがね文句言うわ、クソゴミカスしねえ、実力足りないのに適当にやんじゃねえよハゲ。センターについていっとんかな、マジで笑い死にそう。お前も俺の前に出てくんな、しねえ、消えろ。3リバウンドしか取れてねえのよ、マジでやめろよ、びっくりしすぎなんだけど。こーわ、第五人格と一緒やもん、ランク戦の後にもうこういう文句言うの。うーわうわ、はい行きましょう。今回うちにセンターいないんやけど、向こうはおるか。その点多分リバウンドの攻め合いはきついと思うんだよね、ゴリ一匹だけやから。パワーフォワードね、じゃあ行こうか。多分リバウンド向こう取るでしょ、身長高いし。え、マジか、ナイス。え、いや身体能力弱いからかなこれ、やばい、エグアのシュート。ほらよった。え、ちょっと、ほらめっちゃよろけるんだよね俺の。え、なんか俺の操作が下手なのかな、めっちゃよろける。俺ひょろがりやからか、うん、はい、すぐお返しな。これ止めれる人いないからな。まあまあしゃあなしゃあなしゃあなし。パワーフォワードあれ SF って書いてあった、スモールフォワード、ほいっと。ダンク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 でもよくないか。ほらよっと、うわ今入るやろ、ダンクせえダンクうわパス下手くそすぎやろお前、何これ、何これ、いや何これ、パス下手くそすぎやろお前ナイスムーブ、ショータイム、パスしてよ下手くそ、ほらやこれ止める人いないんやって。俺が守る、うわー、うナイス、うまっ、あでも取られた普通に。ドライブイングッドコンテスト、あーリバウンドがいる場所が悪かったんかな。はい、ナイス、うめえ、ナイスナイスナイス、タッチしてくれないっていうね、ナイスナイスナイス。いやちょっとボールの、これのキープ率が低いな。入ったやろ、うわナイス、気持ちいいね。
スリルポイントの相手のメンタルをやっていく。うわー、え、今の 3?2? 見てなかった。何あいつ、何 防衛できるのかお前ら。だっておい、お前こそ防衛できんのかよ。え、なんなんあいつ、何が痛い。俺らが防衛が下手ってこと、マークできるかってことでしょ。ちょっと奥すぎじゃない。おお、ナイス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 、ヘイヘイヘイ。なんかうざいね、なんか雰囲気悪くなるね。試合中の文句はクソだからな。なんやこいつ、キモ、なんかキモない、あいつ人間の言葉わからなくなった。いけ、ナイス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 、放置しちゃうぞあのゴリラ。え、マークするだけでしょ、だってこれで、ね、シュートするときに、まあ、ちょっと邪魔するみたいな感じ。ほら俺めっちゃよろけるからな。ほらこういうことでしょ、ほらね、え、まあ、簡単やん。おい、ほら簡単やん。お前リバウンドし、いや、こいつ他人のさ文句言ってる場合ちゃうやろ。やっと取れたな、お前。ほら、やった。だ、誰かが反則したって、誰かが反則して全員の命中率下がったって。シュートに合わせてジャンプするだけやん。お前リバウンド頑張ってくれよ、マジで。ナイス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 、俺俺俺俺行くぜ、決めるぜ、よろしく。誰もタッチしてくれへん。どう、これ俺やろ。ナイスナイスフェイク、ダンクしろ、ダンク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 しろよ。ナイス、まあパスした、まあ結果的には良かったけれど、な、雰囲気悪かったけど俺らめっちゃ大差で勝ってない。まあまあまあ別に余裕余裕余裕、ごめんやって、あいつ分かったんやな、お前のせいやで、出た、時間稼ぎや、時間稼ぎクソ野郎や、みんな。俺も時間稼ぎクソ野郎や。ウェイ、もう相手入れてももう俺ら越せれんからさ、勝ちや。おお、あ、もう諦めか、諦めや。ナイスー、いや、うざかったなこいつね。え、 MVP こいつかよ。なんかで、そんなに、え、そんなリバウンドした？8回やってなあ。はい、皆さん以上、デュークでした。シューティングガード、まあ、なんかそこまで強くなかった気がするけども、まあかっこよさだけで選んでしまったって感じやな。まあかっこいい、うん、入ったやろ、うえー。まあこれ日本でもね、あのスチームで今予約開始的な感じやから、いつ来るか分かりませんが、まあ来た時ね、ぜひみんな一緒にやりましょうや。うん、はい、おつー、お疲れ様でした。